頑張りましょう。私まだいろいろできてないんですよ。ちょっと早くね、ちょっとおせんべいもらって行ってきます。2番で言うね。なんか衣装のあの早替えがあるので、それが間に合わないのが怖いから、今最終チェックしてきました。焦りすぎた、さっきリハで間に合ってなかった。そうなんです。なのででももうバッチリです。いやー楽しみー、何人来るだろう、楽しみです。頑張ります。緊張が今やばくて、ちょっとさっきちょいちょい間違っちゃったところがあるので気をつけたいと思います。心臓のバカバカ。緊張する。関西は間違えた方がいい。そしたらさ、本番さ、あ、さっきやったところだと思う。はい。なんかなんかすごい楽しみです。あれもあるからね、ミュージカル部も。そう、ミュージカル部、私部長になったんですけど、ちょっとすごい震えてて、なんかセリフ間違えと覚えちゃってて、今全然ニュアンスが違かった。すごくないですか、この震え、見てくれ、映ってますか、緊張しちゃう。でもなんかいろんな気持ち、あ、おはようございます。でも絶対ミュージカル部いいステージにしたいなと思います。はい。マジマジ、ちょっと待って、ちょっと待ってよ、ちょっと待って、ちょっと待って、もう光ってない、ちょっと待って、本当にありがとうございます。もう一回バイオンを置き、開演中椅子の上に立ったり、みんな何してるの、もう控えなきゃでしょ、他の部分にありませんのでおやめください。また本日開演中の都合によりジャンプや林さん曰くすごく人が多いということなので、頑張りましょう。はい、私ちょっと MC テンパっちゃうと思うけど、みんなフォローしてください、喋ってください。はい、はい、あとはもう間違えても、もう気合と眼力、はい、眼力で、そう、一番後ろのお客様にも、お届けできるように頑張りましょう。はい、稲葉大丈夫、ダメ、やばい、やばいよ、まだ泣けません、まだ泣けませんよ。ステージが始まってからは泣いてもちょっといいけど、ちょっとだけ、はい、もうやった方がいいですか、おお、やって、おやばい、やばい、みんな本当に大好き、今日本当に嬉しいから、いや本当に、でも最高の一日にしましょう。はい、では今日も心から溢れる笑顔で全力で頑張りましょう。はい、全力で楽しむぞ。Thank you.
本当にありがとうございます。嬉しい、めっちゃこんな光景が見れるなんて本当に思ってなくて、私たち本当に嬉しいです。ありがとうございます。今日まで、私たちアイドル会長5年間活動してきたんですけれども、はい、今日このライブを迎えるために、今まで活動してきたと言っても過言ではないほど、ね、今日はとってもとっても大きな日です。今日に向けてメンバー一人一人が、大切に頑張ってきたことがあるの で、 そ, うです、ね、それぞれその思いを皆さんに聞いていただきたいと思います。自己紹介も一緒にね、はい、自己紹介と一緒に、はい、テンパっちゃってもうなんてこんな、はい、こんな人いるから本当にありがとう。リーダーリーダー大丈夫、リーダーリーダー。じゃあ、自己紹介とともに、意気込みと今日まで頑張ってきたことを言いたいと思います。まずはハロタンから。はい、今日も生ハロタン頑張ります。のんびりマイペースなみんなの妹ハロタンこと河野ほのかです。イエーイ。はい、昨日はなんか全然寝れなくて、なんか7時に家出ようと思ったのに7時に起きちゃってすごい焦ったんですけど、でもなんかみんなの笑顔見れて眠気が覚めました。なので今日は眠そうって言われません。よろしくお願いします。イエーイ。はい、ひなだけどいつか大空に羽ばたきたい中学3年生14歳の神田ひなです。今日はすごい緊張するんですけど、5年間の思いを全部このワンマンライブに詰め込めてお届けできたらなって思います。よろしくお願いします。イエーイ。はい、身長は S、 名前はせーの F、 N 加藤高校1年生16歳の杉本です。はい、緊張をほぐすためと気合を入れるために自分の家からここの読売ホールまで走ってきました。嘘でしょ、嘘やん、嘘やん、持った持った持った。5時間くらいかかったけど今日一生懸命頑張ります。はい、今日も頑張る。それぞれどんな思いで今日このステージに立っている
入った時のブログを見て、当時17歳だったんですけど、今23歳です。それ見て気合いを入れてきました。あの時は若かったなぁ。ライブしていろんなところに行って、うん、ツイッター企画なんかもやったりして、うん、本当に本当に、はい、一日一日を大切に過ごしてきたんですけれども、はい、まさかこんなにたくさんの人が集まってくれるなんて、本当にありがとうございます。ありがとうございます。本当に一人一人にありがとう。ありがとうございます。なんかさ、こんなにさ、いっぱい人がいるからさ、どんだけの声なのかって気にならない？気になる。ちょっと私が一番最初にやりたい、それいい。リーダーリーダーの特権ということで、じゃあ皆さん、ここで、さっきの3曲で出した声よりももっともっと大きい声を私たちに聞かせてください。いいですか？
したもん。きっと可愛くなってみんなに認められたいんだわ。メモメモ。サンタクロースは絶対いるって。え、信じないならもういいよ。じゃあね。気分転換でダンスの練習しようかな。みんなクリスマスはクラスメイトさんに会えることが最高のハッピーなんだ。そういうものってなんだろうな。ポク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 チーン。あ、これだ。
本気を出すからいいから。